あゆなです。今回も実況やっていきたいと思います。はい、ということで今回も続きからやっていきたいと思います。ん？てかなんかあいつびっくりマーク出とるね。ちょっと聞いとこっか。へい、へいへい。あゆな、ロロンドから聞いたよ。君はあの伝説のビルダーなんだって。お、なんかもう私有名人。ビルダーって不思議だね。魔物を倒しても戦士として強くなれないんだろう。うん、建物を建てる方らしいよ。あゆな、そんな君に提案なんだけど、ちょっとした技を覚えて強くなる気はないかい？強くなる気はある。オーケルスの里の奥、メルキド山岳の手前に面白い技を使う魔物がいてね。面白い技？きっと君ならその魔物を倒し、そいつの技を自分のものにできると思うんだ。コンパスを頼りに魔物を探して、まずはそいつをやっつけてきてくれ。コンパスに目的地が表示された。おお、さすがはアイナ、特技を使う魔物を倒してきたんだね。え、どこも行ってないですけど。ふんふん、やつは回転して攻撃を繰り出してきたのか。え？あ、もしかしてさ、前に倒したあれ？なんかのクエストのかなって言ったサソリのやつじゃない？それならまずは攻撃をしばらく貯めて、離す。おお、めっちゃ切り刻まれた。おお、これは新しい攻撃の仕方だ。ほら、君もやってみてよ。おお、切り返した。アイナは回転蹴りを覚えた。やったね、必殺技。すごいぞ、これで新しい技を覚えられたね。ひょっとするとこの技は素材集めにも役に立つかもしれないな。周りのものを一気に壊すってことかな。いいかい、攻撃を貯めて離すんだ。そうすれば新しい技が使えるぞ。必殺技っていうわけではないんか。普通に技。クエストコンプリート、傷薬。ふんふん、なるほど。てか傷薬5個ももらった。めっちゃお得やん。やったね。てか前のさ、あの石の守り、あれの話はどうなったんだい。一応私実物も見てきたけど。おい、ちょっと画角が合わないぞ。へいへい、ロロンド。よしよし、あゆなよ。お主が持ってきてくれた石の守りの手がかりを共に解読しようぞ。この手がかりを見るに、石の守りには石垣と棘罠がいるようだ。うん、私実物見たもん。石の守りの設計図は我が輩がひねり出してみる。ひねり出す？お主は石垣と棘罠の作り方を考えてくれ。てか私が見た通りにやればいいんじゃないのか。作り方を思いついたら設計図通りの石の守りを早速この町に設置するのだ。場所はそうだな、魔物がいつも攻めてくる町の西が良いだろう。あ、前にあの看板が立っとったとこね。ふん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 、何をしてるの。とりゃ、せりゃ、ふん、ぬん。めっちゃ攻撃されよるけど、私。ほーれ、早速設計図を渡すぞ。あゆな、あとはよろしく頼む。え、今の石の守りを手に入れた。今の設計図書きよったん？どんだけの気合い？お、石垣をひらめいた。石垣積みの壁。あ、いろんなものがまた思いつきよりよ。トゲ罠。鋭いトゲが生えというか。いいね、いいね。じゃあこれで自分の町にも作れるわけだ。石の守りが。ん？ないんだけど。ん？ないな、こっち。向こう側ってことか。あの、炉の方ね。炉の方で作るってことか。ちょっと待って。あ、あるあるある。石垣積みの壁。じゃ、とりあえず、石垣積みの壁を作って、5個じゃ多分足りんと思うけん。ちょっともう一回分、10個ぐらいあったら足りるんかな。じゃあこれで、あとは、トゲ罠、ん？なんか足りん。銅のインゴット。銅のインゴットは作れるけん。とりあえずこれ作って、5個。足りるやろ、これで。トゲ罠。オッケー。んで、トゲ罠10個。10個あったら足りるかな。まあ、いっか。行こう行こう。西ってこっちやろ？へい。ここ出たとこすぐに、ここ？この辺でいいかな。もうちょっと横か。この辺で、じゃあ敷いて、じゃあこれ、土をね、順番に、まずは重ねてって、で、その後で、この土を一気に、石垣に変えるっていう魔法をかけていこうと思うよ。おーし。てかあれ見た、実物見てきたのに、自分では作り方がよくわかってない、まんまやったんやね。
だってあれを修復の手伝いまでしたのにさ、わかるやろ。普通石垣を積んで、あ、前にトゲ罠置いとるなってならんの？ほらほらほら、あっこで見たやつのまんまやで。ん？これは足りない。そしてものすごく木が邪魔なんだけど、かぶってるよ。ちょっと待ってね、とりあえずこれ切り刻んどくね。へいへいへい、おし、資材も獲得して一石二鳥。んで、トゲ罠あと1回分で大丈夫よね。1回分っていうか1回で作れるよ。10個また作れるんやろ。ほらほら、これで大丈夫のはず。へいへいへい、いいねいいね。まぁ、ちょっと通路狭いかもしれんけど、てか横から魔物入ってきたら全然意味ないけど、まぁ、とりあえず大丈夫やろ、魔物やし。多分正面からガーンって来るはずっていう、めっちゃバカにした感じで、これを今から変えていく。すごくない？石垣に変化した。めっちゃなんか何の爆発が起きようんやろって感じやけどね。土が爆発したら石垣になるんで、やばいやばい。でもこの作業面白いんやけど。はい、完成。石の守りが完成したよ。お、走ってきた。走ってきたけど、外には出てこないと。安全な場所でね。うおー、あゆなよ。石の守りを完成させてくれたのだな。完成したよ、これで。これで町の防御力が一段と上がった。素晴らしいぞ。うわーはっはっは。喜んでるね。あゆなよ、実はな、お主が石の守りを作ってくれている間に、メルキド力をさらに読み進め、新たな事実を発見したのだ。何でもこのメルキドには、この地を支配する魔物の親玉なる者がおり、その魔物の親玉を倒すことで、空の闇を晴らすことができるというのだ。魔物の親玉、竜王ではなく。あゆねよ、もう一つ大きな目標ができたな。魔物の襲撃から町を守るべく、町の防衛力をさらにさらに強化しつつ、魔物の親玉を倒すために、より強力な武器や防具の作戦に努めるのだ。あれかな、中ボス的な。石の守りの完成は我らの次なる一歩の出発点となるだろう。おお、素晴らしい、素晴らしすぎるぞ。ふわーはっはっは、ドワーはっはっは。めっちゃテンション高いやん。クエストコンプリート。毛皮3つ手に入れた。やったね。まあ、これで結構街が前よりは侵入されにくくなったんじゃないかと思う。へい。ということで、今回はこの辺で終わっておきたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローよろしくお願いします。ツイッターの方は動画を見てきましたと一言くだされば、私の方からもフォローを返させていただきたいと思います。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。まったねー。次回はあれかな、全体的にまた丈夫にしていくっていう感じで、街づくりになっていくかな。